ては見たものの、全然見つからないぞ。あ？あっちを見ろ。声がする？レザ、誰か来たぞ。俺たちを助けに来たのかもしれない。旅人、敵に気をつけてね。疑似よくと、せい、行け。あ、っ、はっ、姿を見せよ、オズ。はっ、行こうよ。逃がさない。はっ、じ、はっ、やっ、やっ、急がないと。はっ、ふっ、陣営のごとく。ふん、健康よ、世の乱れを切り尽くせ。ふん、はっ。この檻を見れば驚くよな。二人とも別々に閉じ込められてるんだな。すごい設計だね。古代の装置かな。どこかに絶対仕掛けがあるはずだ。近くを調べてくれないか。腹減った。さっき俺のリュックにあるリンゴ食べただろ。獄中生活も楽しそうだね。ずっとそこにいるのも悪くないかもね。いやいやいや、冗談はやめろって。お願いだ、仕掛けを調べてくれないか。開いたよ。ああ、やっと出られた。突然だった。俺は別に驚かなかったぜ。こんなの俺にとっちゃ日常茶飯事だからな。ごめん。謝るなよ、お前のせいじゃない。それで二人に何があったのか聞かせてくれるかい。ちょっと待った、あの脅迫状はどうなったんだ。あれは偽物で、ファンが気を引くためのものだったんだ。なんだって。くそ、そんな理由のために俺は丸一日も閉じ込められたのか。ごめん。いやいや、レザー、何回も言うけど謝るなよ。俺が考えなしに突っ走って間違った場所に来たのが悪かったんだ。はぁ、大聖堂を出た後、旋風の神殿に来たまでは良かったのに。ここ一帯は魔物が多くて、遺跡周囲までいるし、あのでっかいの、お前たちも見たことあるよな。でも俺は、一流の冒険者だからな。機敏な動きであれをかわして、神殿の奥深くまで来たんだ。そしたら、魔物の雄たけびが聞こえてな。ああ、もう大体予想がついたぞ。それを悪い奴が用意した罠だと思った俺は、冒険者ベネットとして、ベニー冒険団団長として立ち向かうと決めたんだ。そして俺は勢いよく中に突っ込んだ。そしたらそいつを見つけたんだよ。レザー、どうして旋風の神殿に来たんだ。放浪寮、狩人多い、うるさい、だから離れた。それで旋風の神殿に来たと。その後はこの仕掛けに閉じ込められたの。ああ。この牢屋は悪質すぎる。二層になってるんだぜ。
レザーが閉じ込められてるのを見たから助けようと思ったのに、突然大きな音がしてもう一つの檻が落ちてきたんだ。やっぱり予想通りだったな。ところでお前たちはなんで旋風の神殿に来たんだ？ベネット、課題は覚えてるよね。僕は課題を添削してその授業料をもらいに来たんだよ。おお、それか、覚えてるぜ。檻にずっと閉じ込められてて暇だったから、その間に書き終えたぜ。レザーにも見てもらったしな。そうなのか？どうだった？わからない。でも暖かくてビリビリする。ググプラムに刺されたような。ベネット、君の作品を読んでもいいかい？ああ、いいぜ。俺の実力をみんなに見せてやる。来たぞ来たぞ、拍手の用意だ。人弱界とお前、近くて遠い。一つは大陸の向こう、一つは心の中。ググプラムとタンポポ、俺の風の花をお前に。ん？ググプラム？どうだ？いいだろ？独特な作品だな。とてもいい作品だよ。シンプルだけど心がこもってて感情移入もしやすい。ありがとう先生。ベネット、よかった。おう、お前にも感謝だなレザー。おう、やったな。でもググプラムとタンポポって風の花なのか？ああ、それはな、俺がレザーにお前が思う風の花ってなんだって聞いたら、ググプラムって答えたんだ。うん、ググプラム、いい。果実でもいいのか。うん、その発想は斬新だね。ああ、嬉しいぜ。どうやら今日は運がいいみたいだ。こんなところに閉じ込められても助けが来たし、俺の詩も褒めてもらえた。本当に最高の気分だ。モンドに帰ったらすぐに先生のためにお酒を買うからな。ベネット、幸せのハードルが低いな。そう言うなよ。運は悪いけど、それを受け入れなきゃやっていけないだろ。うん、頑張れ。かわいいやつめ。みんな、いいお知らせだよ。生徒からの課題が全部揃った。やったぜ。お祝いに酒場で一杯やろう。みんな、俺とレザーは先に失礼するぜ。レザーが珍しい探検場所を知ってて、一緒に見に行くことにしたんだ。みんなも楽しんでこいよ。